三十郎兄貴スパチャイザーます。読み方違ったらごめん。明けましておめでとう、愛の戦士さん。おめでとうございます。ブルーアイズでの参加でした。遊戯王デュエルカードが、世に出だしたとき、5000以上つぎ込んだが、引き当てることができず、翌日クラスメイトが引き当ててて、クラスみんな、に自慢してたのを羨ましくも、悔しかった思い出です。現環境も最強カードですかということで、ブルーアイズデッキはね、環境トップではないですけど、ジョーの下ぐらいのポテンシャルありますよね、今、遊戯王。結構、バチバチに、全然ガチで戦える。俺が知らないだけで、ジョーの中ぐらいあるかもしれないけど、全然ジョーの下とかで、ブルーアイズ戦えるよね。うん、本当に。めちゃくちゃ強いですよ、今、ブルーアイズ。サポートカードが優秀だから。俺はね、小学生の頃、会話の言葉を信じてたんで、ブルーアイズは世界に4枚しかないって思ってたんで、知り合いの近所のお兄ちゃんがブルーアイズホワイトドラゴン持ってて、うわ4枚しかないうちの1つだって コピーさせてくださいって頼んで、コンビニで俺コピーさせてもらいました。ブルーアイズホワイトドラゴン4枚のうちの1つだって思ってましたからね、本当に。いや、あの頃はな、そんなわけないのにな。で、本当に4枚のうちの1つ持ってる人だと思ってたから、コンビニでコピーさせてもらって、もうめちゃくちゃ嬉しかったんだよな、俺あの時。